ナナペチャンネル。皆さんこんにちは。今回は2021年発売の新作モデルのおさらいと、その中からナナプレの今年のおすすめのモデルをピックアップしてご紹介していきます。はい、今回はセイコーシーズン、オリエントとの国産3社にフォーカスを当てて、セイコーシーズン担当のジムさんと、はい、ご協力の私藤プロがご紹介させていただきたいと思います。よろしくお願いします。2021年は時計業界全体のトレンドとしてはどんな感じでしたか？そうですね、やっぱりここ近年のトレンドはよりはっきりした一年だったと思います。例えばですね、メンズモデルの小型化、小型化ですね。で、あとジェンダーレス化っていうのが顕著だと思います。腕の細い方には嬉しいと思うんですか？嬉しいですね。選択肢いっぱい増えたんでめちゃくちゃ楽しいです。はい、あとはですね、カラーダイヤルもすごい人気があって、ロレックスとかオリスとか面白いカラーの台が多かったんですよ。先行でも緑とか淡いブルーとか多かったですよね。変わった色多かったですね。はい、あとは、ヘリテージモデルは依然人気継続してますし、ラグスポですね、ラグジュアリースポーツのジャンルっていうのはもうますます波及して人気の一途をたどっているような状態ですね。はい、例えばなんですけど、やっぱり今までってラグスポって結構高いジャンルしかなかったんですけど、ラクロワのアイコンっていうので、まあ、10万から20万のラインでもラグスポのエッジでスポーティーなモデルっていうのはいろんなメーカーから出るようになっています。はい、でまあ、最後に地球環境に対したエシカルな素材っていうのが結構多く使われるようになったかなっていう感覚ですね。SDGs ですね。そうですね。はい、じゃあ国産メーカーの2021年はどうだったか振り返ってみましょう。はい、行きましょう。それではまず2021年のセイコーを振り返っていきましょう。はい、セイコーは創業140周年モデルが出ましたね。3段にわたって周年記念限定モデルが発売されました。これも渋いカラーダイヤルのモデルがめちゃくちゃ人気でしたね。はい、こんなとかね、こんなとか、はい、あとはルキアの新しいラインが登場しまして、アイコレクションですね。今までのルキアとは違うクールでスタイリッシュなデザインになってました。このアイコレクション男から見てもなんかかっこいいし、シュッとしてるな、少し。なんといってもですね、今年の目玉はスピードタイマーですね。現代のデザインとスペックで再登場してます。これめちゃくちゃ人気なんですよね。パンダとかね。あとは個人的にはミドルサイズのラインナップが増えたのがツボでした。はい、タープのちっちゃいのとか、クォーツでもちっちゃくて、あ、これいいなってサイズのやつが、これもやっぱり人気だったんでみんな待ってたかな感じでした。はい、これのもっと来年は出てほしいなって思います。では、そんなセイコーの2021年のラインナップの中からおすすめをご紹介していきたいと思います。まずはプロスペックスのスピードタイマーです。このシリーズは1960年代に発売された国産初のクロノグラフと、その後に登場した世界初の自動巻きクロノグラフを元にして、現代のデザインとスペックで新しく生まれ変わったものになってます。発売前から注目されててかなり話題になってましたよね。話題になってました。でこの商品のやっぱりいいところっていうのはサイズ感、外装仕上げと、あと手頃な実製価格ですね。はい、このサイズ感がまたよくって腕にピタッて乗ってくれるし、主張もしないし、でもかっこいい。で外装の仕上げに関してもこの価格帯でこれこまで攻めてくるかっていうブレスレットだったりとか、ケースだったりとか、すごいこだわりが詰まってたんで、いや本当に売れて当然って今思っちゃいますね。はい、あとはやっぱり手頃な実製価格ですね。皆さん欲しくなるモデルなんだなって改めて思いました。これね、やっぱり何がすごいって、セイコーさんそのまま復刻するんじゃなくて、スピードタイマーっていう歴史的な、みんな大好きなモデルをクォーツにして、現代のデザイン、現代の外装スペックで組み替え出したり、あとは自動巻きクロノグラフの方も結構お値段は張るんですけど、クラウンクロノのデザインのエッセンスを盛り込んで自動巻きクロノグラフ、セイコーさんの自動巻きクロノグラフ久しぶりに見たんですけど、やっぱり操作感とか仕上げがすごい良くて、いや本当に満足度が高い商品があるかなと思いました。はい、まあ、本シリーズはですね、私の開封動画なのでじっくり一個一個喋っていってるので、ぜひそちらも
ご覧いただきたいと思います。はい、次にご紹介するのはプレザージュのスタイル60s です。先ほどのプロスペックスのスピードタイマーのモデルにも買ってきた、拡散で初めてストップウォッチ機能を備えたモデルが元になっています。現在の感性と最新のスペックを取り入れてます。で先ほどの SBC009 はモダンな印象だったんですけど、こちらはヴィンテージっぽさをしっかり残しているところがおしゃれなポイントですね。そうですね、このモデルの元になっているのが私がセコの中で一番好きなクラウンクロノグラフっていうモデルが、これがベースに先のモデルとどれになっているんですけど、今回のこのスタイル 60s のプレザージュって、2020年にも同じようなこのクラウンクロノを復刻したプレザージュが出てたんですね。あれは結構しっかりした作りでスタイリッシュな感じですよ。ただ今回のはちょっと中の機械のグレードが一つ落とされてるんですけど、それでもヴィンテージ感しっかり残してて、本当に可愛いモデルになってて、すごいなコレクションしたくなるようなデザイン。で今回はこのオープンハートのモデルも出てるので、機械式らしさとか透けて見える機械っていうのが楽しめるので、本当に機械式ビギナーの方もおすすめしたいな、すごい楽しい、いいモデルです。でこちらのシリーズもですね、私の開封動画の方で、こちらご紹介しますので、ゆっくりご覧いただければと思います。3つ目はグランドセイコーです。グランドセイコーからはこのモデルをおすすめさせていただきます。グランドセイコーの歴代モデルの中でも大人気だったビキシロダイヤルモデルと同じように、日本的な美しさを表現した有機的な型打ちダイヤルを用いた GS らしい一本になっています。これ本当綺麗ですよね。です。いや本当にこのユキシロモデルっていうのはもともと国内外ですごい評価高かった、本当に繊細で綺麗な文字盤のダイヤルだったんで、これがまたすごい人気だったんですけど、今回のこのユキシロ風といいますか、金属型打ちの文字盤のこの SBJ465 っていうモデルも、ほんまにそれに引きを取らんぐらい細かい型打ちがされてて、ずっと見えたらああいいなって思えるような本当に息のむような美しさの文字盤になってました。GS って最近スイスの GPHG っていうコンテストがあるんですけど、今年一番良かった時計みたいな、いろんな部門に分かれて紹介されたんですね。機械式時計の本場スイスがそれを選んだんですけど、そこのメンズ部門を白樺っていうブランドセイコーのモデルが受賞して、これ本当にすごいことなんですよね。はい、で、今回ご紹介しているこの SBT465 っていうのも同じように金属文字盤に形をされたと思うんですよね。やっぱりこういうのを見ると GS って本当にやっぱすごいな、いいなって思うので、これはぜひ実機をね、金属文字盤のモデルっていうのは白樺しっかり、今度のモデルしっかり、ユキシロしっかり実際に見てほしい、すごい思いました。はい、でこちらもですね、私の方でまた開封動画ご紹介させていただいてますので、ぜひご覧ください。はい、ということで今回はセイコーの2021年モデルの振り返りをしてきました。この他にも話題になったモデルやシリーズたくさんありました。皆さん一番記憶に残ったモデルは何でしたか？ぜひコメント欄で教えてください。